こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。第17期チベット亡命議会の予算審議会が始まりました。選挙管理委員会は第18期チベット亡命議会最終選挙の有力候補者を発表しました。第3回チベットデジタル図書館共同体会議がダラムサラで閉幕し、出席大臣は中国の民族団結促進法を背景に文化遺産保護の重要性を強調しました。チベット指導部は米中経済安全保障審査委員会及びオーストラリアチベット評議会のチベット連帯ツアーと会談しました。トゥンルゲブ氏がダライラマ法南アフリカ代表部事務所の代表に就任しました。チベット人特別支援児童のための文化学校が創立26周年を迎えました。今週も時期の年を祝う各地のイベントを報告します。2026年から27年会計年度の第17期チベット亡命議会の予算審議会が今週月曜日に始まり、ケンポスナムテンベル議長が開会を宣言しました。開会の挨拶において議長はダライラマ法14世及び亡命中のチベット人先人たちの先見性とたゆまぬ動力を振り返るとともに、インド政府と国民、さらに国際社会の支援者に対し、亡命生活の中で60年以上にわたり、チベットの言語、文化、宗教を維持することを可能にしてきたことへの感謝を表明しました。また中国における最近の立法動向、特に民族団結や同化を推進する政策について懸念を示し、これらがチベットのアイデンティティ、言語、宗教的習慣を脅かしていると指摘しました。会期中には2026年2月17日に逝去したダライラマ法の実弟であるマリリンボチ天神チョイゲル氏を追悼する決議案が提出されました。出席大臣であり、現財務大臣を兼任するベンバシン氏は2026から27会計年度に向けた中央チベット政権の予算案34億7420万ルピーを提示しました。これに続き、予算見積もり委員会の報告が提出され、各部門ごとの討議及び2026から27年度予算の承認が行われました。中央チベット政権の選挙管理委員会は第18期チベット亡命議会選挙の最終候補者を発表しました。候補者及びその支持者による選挙活動は第24条第7項 B に基づき、2026年3月18日に開始し、2026年4月23日午後5時に終了しました。選挙管理委員会は最終候補者の経歴が公式ウェブサイト tibetanelection.net で閲覧可能であり、すべての有資格チベット人、特にチベットの若者に対し最終選挙に積極的に参加するよう呼びかけました。宗教文化省の主催による第3回チベットデジタル図書館共同体会議がダラムサラの行政福祉協会において盛況のうちに閉幕しました。中央チベット政権宗教文化省の大臣を兼任する主席大臣のベンバチリン氏が基調講演を行い、中国が最近いわゆる民族団結に関する新たな法律を承認し、中国国内の少数民族の同化と中国化を加速させようとしていることを踏まえ、チベットの豊かな宗教文化遺産を保存するため、本プロジェクトを完遂することの重要性を強調しました。ethnic unity Islamni 미리 참된 해야지 더 팀진 락달 쳐야다 고주 사버와 변하는 이면 당 아주 신기해요 봐 덴도 랍다네 쟤네 망보지 고주 다 팀랑 거 토네 마수요 연세 마음바 콜라보지 창구 요바이네 다 팀기라고 상사 요치기 내법지 소연디 다 비비 미리 시야디 순서를 왜 말베시야 베베기 딘네사를 내사 말이また、同プロジェクトへの資金援助は最近変動しているものの、主席大臣は今後の資金面での回復に楽観的な見方を示しました。さらに、すべての関係者がプロジェクトに深く関わっていることを強調し、研修で得た知識や技能を同僚や他の職員に伝え、人類全体の利益のためにプロジェクトの継続性と持続可能を確保するよう呼びかけました。2日間にわたる会議には、チベットデジタル図書館プロジェクトに参加する49の総員及び文化機関から約54名の参加者が集まりました。
一方、スイスでは連邦議会春季会期中にスイス議会チベット問題グループが会合を開催しました。会合はファビアン・モリナ議員が議長を務め、複数の議員及びチベット代表が出席しました。議論ではチベットにおける人権状況の悪化や中国の新たな民族団結促進法の影響に焦点が当てられ、この法律がチベットの文化と言語に深刻な脅威をもたらすとの認識が共有されました。ケンポスナムテンベル議長、ペンバチン首席大臣、ドマチリ定款副議長らは、オーストラリアチベット評議会によるチベット連帯ツアーの参加者と会談しました。議長と副議長はそれぞれ個別に会談し、チベット亡命議会の構造や中央チベット政権の予算配分について説明しました。また、中華人民共和国がチベットの言語、文化、宗教を標的とした中国化政策を実施していることに加え、チベット国内における基本的自由への制限と人権侵害が続いていることへの懸念を強調しました。ペンバチン首席大臣は内閣事務局で代表団と会談し、人道ビザ制度を通じて元政治派を含むチベット難民を受け入れているオーストラリア政府に感謝の意を表しました。また、議長、副議長及び情報国際関係省の事務局長及びその補佐官らは、米中経済安全保障審査委員会の代表団ともそれぞれ個別に会談及びリセプションを行いました。トゥンドゥルゲブ氏は南アフリカのチベット事務所においてダレイラマ法代理として正式に就任しました。就任はオンライン形式で行われ、ブリュッセルのチベット事務所の林人元官代表の立ち会いのもと、前任のケンボジャミャンゴン部文化担当官から職務を引き継ぎました。トゥンルブゲボ氏は2000年以降、中央チベット政権の下で様々な職務を歴任してきました。これまでに台北のチベット事務所で事務次官を務めたほか、直近ではニューデリーのダレイラマ法事務所において事務次官を務めていました。デラドゥンにある特別支援を必要とするチベット児童のための文化学校は創立26周年を迎えました。校長のタシ・グンドゥム氏はダレイラマ法中央チベット政権保健省、そして様々な支援者に対し、学校の使命を推進するために寄せられてきた変わらぬ支援と協力に心から感謝の意を表しました。文科学校は亡命チベット社会において唯一の特別支援学校であり、中央チベット政権保健省のもと、チベット自発保健協会によって直接運営管理されています。同校は主にインド、ネパール、ブータン、そしてチベットに暮らす身体的、精神的に障害を持つ若いチベット難民を対象にリハビリテーション及び寄宿施設を提供しています。1997年、ダレイラマ法14世が特別支援を必要とするチベットの子どもたちのための学校設立の意向を示されました。これを受け、保健省はダレイラマ法及びメンツィ間で知られるチベット医学研究所からの資金援助を受け、特別な支援を必要とするチベットの子どもたちのための文科学校を設立し、26名の生徒が入学しました。文科という校名は、この上ない喜びや喜びに満ちた光景を意味し、ダレイラマ法によって命名されました。現在、文科学校では自閉症、失読症、転換、ポリオ、ダウン症、脳性麻痺など様々な障害を持つ約50名の生徒が在籍し、日々の授業に参加しています。慈悲の都市の取り組みの一環として、ダレイラマ法事前信託基金は、ダラムサラの地域機関への支援を拡大しました。東連事前信託学校では約2000人の生徒に教育教材が配布されました。また、障害のある子どもたちのためのハーモニーデイセンターには書籍やスポーツ用品、創造的な学習教材が提供されました。さらに、ろうや型などのキャンドル製作のための職業訓練用資材も支援され、生徒たちの技能向上に役立てられました。これらの取り組みは、教育、慈悲、地域福祉の推進を目指すダレイラマ法14世の理念に基づく継続的な活動を反映したものです。日本ではチベットハウスジャパン及び各地の仏教団体が慈悲の年を記念して各地で桜の植樹活動を実施しました。主な行事は長野で行われ、僧侶や日僧支援者が集まり、祈りと植樹を行いました。式典では読経や黙祷が捧げられ、平和、慈悲、非暴力の重要性を伝えるメッセージが発信されました。また、この行事は2011年の日本地震の記念にも合わせて行われ、追悼と世界平和への祈りが結びつけられました。参加者は慈悲と希望の象徴として桜の木を植樹し、
展示や出版物を通じてダライラマ法の教えが広く紹介されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。